炭鉱の殉職慰霊碑。観光客が訪問しないような場所を一人でうろうろするのが好きなんですよね。今回もそんな場所を歩きます。北海道は芦別市の西芦別町。芦別市本体は昭和33年に7万5000人と人口のピークを迎えますが、炭鉱の閉山とともに急減して令和6年現在1万1000人となっています。およそ 85% の猛烈な減少です。西の外れの西芦別町は令和6年の人口は140世帯230人ほど。向こう側は西芦別の駅前、メインの探索地点です。地図を見てみましょう。道央の西芦別の町、まずかつての炭鉱住宅の雰囲気を残す昭和50年前後の改良住宅群を眺めて、次に、まあ鉄道があったとは信じられませんが、すっかり姿を変えたかつての西芦別駅前を散歩します。では国道452号線を外れまして、改良住宅群に足を踏み入れてみましょう。ご覧の通り、同じような規格の建物がずらりと並んでいますね。かつて鉄道まで敷設されて、地区一帯はびっしりと炭鉱住宅が並んだ場所も、三井芦別炭鉱が平成元年に閉鎖されてから人が去りました。1万人以上が暮らしていた可能性もある場所が今や230人です。これらは皆昭和50年代に作られた物件で、現在は市営住宅となっています。80棟も存在しており、部屋数は460個もあります。間取りは皆 3DK です。しかしながら現在は募集停止となっていて、おそらく再開されることはないと思われます。もちろん周囲には商店などありませんから、僕が訪問した時は移動販売車が最小限の食料品や日用品の販売を行っていました。そしてなんと今時、すべての物件でお風呂がついていません。ということは団地の中に共同浴場があるんですね。こちらです。夕方になると営業を開始します。今でもこういう場所が存在するのですね。お風呂場は数少ない憩いの場となっていることでありましょう。そして現在、これらの改良住宅は順次取り壊しが進んでいます。令和5年度の団地取り壊し工事の落札価格を見てみますと、6000万円の工事の予定を業者が5900万円強と 99% という価格を提示して落札していますね。まあ地方あるあるですよね。今は南の外れから取り壊されていく改良住宅団地の姿です。建設当時の看板がなんとか判別できる状態で残っていました。昭和52年の物件ですね。郵便局の会員保険積立金が融資されていると記されていて、郵政に流れたお金が財政投融資としてかなり緩くといいますか、乱雑に全国にばらまかれていた時の名残を見ることができます。それにしても躯体だけになった物件は不気味ですね。中はコンクリートがむき出しの状態でした。取り壊し直前の姿です。今の人口からすると、改良住宅団地はこんなにも必要ではなかったということですよね。地方の公共事業はなかなか難しいもんです。街並みの変遷をね、航空写真で確認してみましょう。右に回転しまして、画像の右側がほぼ北となります。令和6年現在の姿ですね。平成21年は大きく変わっていません。これが昭和52年、先ほど取り壊されていた改良住宅が建設された年は、地区全体に改良住宅が立ち並んでいたことがわかります。昭和35年は炭鉱住宅の時代ですね。駅前を含めて昭和52年と似たような雰囲気に見えます。再度昭和52年の駅前を見てみます。家々がぎっしりですね。これが令和6年にどのように変化したのかを現実の映像で見てみましょう。平成元年に炭鉱閉山ですから、20年間に一気に人がいなくなったことが想像つきます。改良住宅から国道に戻り、駅前へ。床屋さんです。実はなんと駅前には商店はないのに、床屋さんだけは2軒存在しています。理美容室は最後の最後まで残る業種なんです。さて、駅前ストリートの1本目、キリスト看板がお出迎えです。
天の国は近い。早々に雪で押しつぶされた物件が出てきました。2014年のストリートビューで確認すると、無味乾燥とした商店のような小屋が、確認できました。冬場のために融雪装置があるんですね。周囲は空き地やもう終わりかけた物件が至る所に存在します。右側、10年前は薬と化粧品を売っていた商店でした。隣に真っ青にペンキを塗った物件があって、さらにその隣はもしも営業していたら確実に入ったであろう喫茶店の跡です。ちなみに10年前からこの状態です。両サイド、駅前らしい雰囲気になっていますね。開いている店は一軒もありません。押しつぶされたお店がここにもありました。崩壊する以前、10年前の写真も載せておきますので、対比をご覧いただければと思います。その奥にようやく居住中の住戸が出てきました。ここは土を掘り返していて何の工事をしているんでしょうか。先ほどの駅前物件らしい並びに戻ってきました。昭和58年の同じ位置から撮影した写真を貼り付けておきます。驚きの変貌ぶりです。廃墟物件、よく見ると窓枠が木枠ですね。すでに窓が割れて開けっぱなし状態になりつつありますので、水が入って一気に物件が弱くなっていると思います。いつまで崩落に耐えられるか。こういう物件を残したまま人は去っていってしまうんですよね。そして駅前広場とおぼしき場所があり、かつての西芦別駅跡です。古い木造駅舎がリサイクル業者の事務所として再活用されています。もって名すべしといったところでしょうか。左奥、今も綺麗な状態のキリスト教会。昔の口コミになんか胸がキュンとなるものがありました。少し駅の周りを歩きます。今は道路となっていますが、ここはかつて三井芦別鉄道の線路だったところです。裏側から見た西芦別駅、気がつくとここにプラットホームの跡が存在していました。残っているとは思わなかったのでちょっと嬉しい。このホームから閉山によってたくさんの人が西芦別を去っていったことでありましょう。ホーム越しに見る西芦別の外れの集落、さてもう一本の駅前通りを歩いて西芦別を後にしたいと思います。左側の空き地はかつて幼稚園やプールが存在していました。今は草原になっています。手入れされていない物件にも植物は容赦なく侵入していきます。さっきの西芦別駅前物件を裏側から見た映像です。ご覧のようにこれは数年で崩壊する可能性があるのではないでしょうか。結構危険な物件です。連棟式の物件には今でも暮らしている人がおられるようで、というか屋根に登る脚立の階段が怖すぎますね。お怪我なさらないでくださいね。大きく崩れてネットがかぶせられている物件、10年前の崩壊寸前の写真との対比。毎日新聞の看板が出ていますので、
新聞配達店だった可能性があります。当時はまだギリギリ住んでいらっしゃったようです。そのお隣さんはもう一軒の床屋さんです。3年前の口コミではまだ営業しているようです。令和6年時点では定かではありませんが、本当に最後の最後までしぶとく残るのが床屋さんなんですよね。さびれた商店街に共通した特徴です。一度街に根ざすと利美容室は強いという証拠でもあります。これで西芦別地区の街歩きは終了です。振り返ってみると郵便局だけは異様に新しい物件ですね。郵便局というのがある種の特権階級であることを示唆するような映像でもあります。さて次は夕張に行きます。ご視聴ありがとうございました。